こんにちは、みゆです。森です。はい、本日は東京都の秋葉原にあるゴルフパフォーマンス秋葉原店にお邪魔しております。今回なんですけど、こちらのゴルフパフォーマンス秋葉原店さんが新しくパターの設備を導入されたとのことで、リンゴルフで今やってるみゆちゃんの100キリ企画に使えるんじゃないかなってお声掛けいただきまして、ちょっとお言葉に甘えさせていただきまして、ありがとうございます。はい、今回はこのちょっと最新の設備を利用して森ちゃんにレッスンをしてもらいたいと思います。はい、はい。そして本日、ここの設備の説明をしてくださるのは普段ここでレッスンしてくださっている矢田さんで、ここの説明をしてもらいます。はい、よろしくお願いします。ごめんなさい、ごめんなさい。改めまして、ゴルフパフォーマンス秋葉原店でレッスンしてます矢田と申します。はい、今日よろしくお願いします。お願いします。よろしくお願いします。まずちょっとこんな設備ですっていうのを見てもらいたいと思います。はい、はい、来ました。ちょっと用意します。はい、はい、お願いします。じゃあ行きます。今日レッスンしてもらうのはこんな形で。おお、え、どういうこと。あ、すごい、すごい。いや、え、これってこれ傾斜、何か傾斜ですよね。そうです、傾斜と、AI が読み取って、例えばこういう形でラインを出せる。おお、すごい、すごい。数センチ単位で出せるので、いろんなところからラインをチェックして。本当だ。え、じゃあ今もうこれフラットじゃないってこと。フラットちょっと曲がってますもんね。ちょっと歩いてもらうと確認できると思います。下っていく。ああ、本当だ。なんかこっちが登ってます。そうです、波が動いてる方に下っていって、だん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 登っていってます。そうですよ、ね、そうですよね。真ん中が一番あれなの。真ん中がちょっとへこんでる感じ。へー、すごい、これすごい。やっぱ横のラインにすると、フックラインになる。うわー、すごい。今日はちょっとすごい、全然気づかなかったです。すごくない、これ。でもこれ細い線に沿って打っていくって感じなんですか。そうです、ベースの面も細い線で。なるほど。ボールが実際にその方向に曲がっていくよっていう。太いラインの方に曲がっていく。はい、そうです。すごできるんですか。できますよ。いろんな傾斜が。はい。へー、スライス、フックの。やってみなよ。ぜひ、ちょっと。早速。はい。緊張するな、これ。打ってみてください。いきます。はい、うわちょっと強かったです、なんかあの線通りにはいってたけど強かったですね。ちょっと強弱も、はい、入れるつもりでですね。もちろん、はい、お願いします。わかりました。だって入れるやつだよ、パター入れてんの。いいよ。うわー、むずっ。ナイス。こっち、ちなみにこれって今どのぐらいなんですか。速さが大体9フィットぐらいってなってますね。あとはもっと踏んでいくと、できたばっかりなんで 9.5 フィートとか少し踏んでいくと芝が硬くなってもうちょっと速くなるって言われてます。わかる、はい、わかりますよ。今のあんた見た。なんか分かってんだけどみたいな。わかります。埼玉ゴルフクラブ 8.5 フィートだから。あ、そうなんですか。ユリカは若干速い。速い、そう、ちょっと速いかな。お、いいよ。見せるねこれすごいですね。いい。皆さん、この 3.48 メートルっていうのは、はい、3.48 メートル打てばいいよと。そうです、実際の距離なんですけど、ちょっと登ったりするとそれ通りじゃないんですね。4メートル以上もありますし、実際の走距離が 3.48 メートル。ちょっと変えると 3.49 メートルとか、47メートルとか、数センチ長いです。綺麗な。よし、
った分かった、もう毎日ここで練習してください。頼むよ本当に。ちなみにこれいつ導入されたんですか？4ヶ月前ぐらいですかね。へー、ただお客さんはあの数十名しかいないんですけど、これからどんどん、はい、募集している流れ。すごいこれは。めっちゃいい。一回さ、ちょっと消してさ、違う方向からやってもらって、その後つけてみよう。あ、そうそう。じゃあ、ミュージー、そっちから、あ、今打ってないの？で、そっからこっちでもいい？下ってると思うんですよね。え、ちょっと、私から見て、左寄りに、を狙ってみます。でも、スライスラインってこと？ここって感じ？あ、そうです。あー、なるほどね。OK。あ、強い。全然ダメだ。はい、じゃあ皆さんお願いします。めっちゃ怖いから、めっちゃ怖い。怖いな。ナイス。じゃあこれにさっきのほらガイドラインみたいなのが、ここから答え合わせしてみましょうか。はい、一つ目のパッドを出してみますね。え、そっち？そうなんです。少しフックラインなんです。これめっちゃいいな、ズボンのタゲで。まあ、ほとんどストレートに見えるんですけど、若干傾斜のフックライン。だから入んなかったの？そういうこと？めっちゃいいよ。本当だ。うわー、見せるね。すごー。でもただ本当だ。左かと思ってた。皆さん、このパッドビュー以外に何か、これ以外にもあるんですよ。これだけじゃないんですよ、このパター設備。はい、そうです。めっちゃ気になる。どういうこと？でしか聞いてないから、あとお願いします。はい、お願いします。キャプトというものがあって、実際に自分のストローク、例えばフェイスをまっすぐに合わせて上げてきた時、そして打つ瞬間にフェイスの向きはどこを向いているのかが分かったりだとか、ちょっとじゃあ時間もらえますか。はい、お願いします。どういうこと？じゃあこちら使ってもらって、準備ができたようです。はい、ありがとうございます。このカメラが今フェイスの面を捉えていて、実際に上げた時と当たった時と、あとはよくちょっと見てくれ、普通に構えるとレディーってなるので、そしてこの音出たら打てますよってやつで、レディー、まあ、音が鳴ったら打てます。なりました。はい、受けましょう。はい、ちょっと待って、なんかまあでも距離感は大丈夫です。これで1回使います。なんか今虚しい音に聞こえちゃった。ピーって測定終わったよみたいな。なるほど、素晴らしい。なんすか、フェイズ面とか、あと軌道はストレートになってます。で、赤いところが問題なんですけど、ライがすごい球がダウンしてしまっている、いわゆる構えてもらっているんです。はい、この時にこちらが上がってきてしまう。そうです、当たる瞬間にこうなっているんです。大げさにやると、あ、そっち、はい、大げさにやるとここまでなんじゃないんですけど、へぇー、上がってるよっていう、こうなっちゃってるってことか。そうです。へぇー、もう一回それを意識して打ってみてください。まっすぐが全然いいんですよね。そうです、まっすぐが理想です。外に押し出す軌道になる。そうです。で、フェイスの面が合っているので方向は出やすいんですけど、ショートパートにちょっと外れやすい、そういう原因にもなりやすいですね。へー、そういった形で数字化して実際にどういう打ち方をしているのかというのを確認できます。すごい、これはいい。トラックマンみたいなのパターバージョンですよね。そうです、まさしくその通りです。
出方が出る情報量が多い、細かい。スピン量とかも実際今回のところが出ますし、これいい。すごい。これいい。どうですか、なんかその、まあ、レッスンプロっていう観点からして、なんかレッスンとかに、いや、レッスンできるでしょ、もうこれは使いすぎちゃうよ、これ。あとやっぱりツアーとかプロの方たちは実際にコースでパッド練習するじゃないですか、はいはい、その時これはパッドビューは使えなくてもキャットだけつければこの2つでできるので、そっか、あ、今この欲しい。そうなんですよ、現場でできるっていう。なるほど、マジ実際に使うだけいいだけですもんね。そうです、実際の周波数を回してつけて、そうですよね、一回素振りしたら出ますよね。で、あ、今の素振りじゃこうなってるんだって打った時にこうするっていうのもすごーできます。最後の本当に微調整みたいな、プロの方はめっちゃいいよ、マジで。はい、柳さん、ありがとうございました。はい、ありがとうございました。ありがとうございます。パッドビューと先ほどのキャプトを利用してレッスンに生かして、そうです、組み合わせながら、はい、今日はそれを、まあ、ちょっと柳田さんのサポートを入れてみゆちゃんのレッスンをしていきたいなと思ってます。はい、はい、で、まあ、あの体験してお二人ずつちょっと感想をいただきたいなと思いまして、こんなに精密に自分のパターが見れるなんてびっくりです。なんかもう距離感とかこう目視でこうなんかやるとか、なんかそういうのはこう教えてもらってたんですけど、実際にこう打ったタイミングでちょっとどうなってるとかいうのが分かるのは すごいです。まあ、もうすごい、すごいってことだけ分かりました。すごい、ありがとうございます、すごいです。ありがとうございます。じゃあちょっともうちょっとまともなあの声を聞こうかなと思いまして。あるじゃないですか。やっぱそういう意味ではなんかショットと同じくこう数字でこう見ると、そのやっぱ感覚って人それぞれ違うと思うんで、そういうところのズレというかのは訂正しやすいかなっていう意味では、やっぱレッスンとかご自身の練習にも生かしていけるんじゃないかなっていうのは思いました。私も使いたいなっていう感じっていうのを言いたかったです。私も全部要約するとそんな感じ伝わりました。優しいよ。じゃあこんな感じで、あの次の動画からいよいよ、まあ、レッスンって形で、あの行きたいと思いますんで、柳田さん引き続きよろしくお願いします。よろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。今度あったんですよ。